はい、皆さんこんにちは。テリオのゲームのお部屋へようこそいらっしゃいませ。ということで続きやっていきましょう。戦国時代へ再び、戦国無双4ということで、皆さん改めましてこんにちは。ゲーム実況者のテリオンと申します。これまでたくさん動画を投稿してまいりました。約ね、4年ぐらい実況等々させていただいておりますが、病気で半年ほどプレイできず、今もその症状が続いておりまして、かなり、苦労しております。ただありがたいことにね、皆さんに応援いただいておりまして、現在2023年の4月になりますが、チャンネル登録していただける方が200名を超えてまいりました。ありがとうございます。2022年の間にね、1000名目指していたんですが、それはちょっとですね、目標を達成することはできなかったんですが、2023年にですね、1000名を超えてですね、1万名となって、そして最終的には100万名ということでですね、達成できたら嬉しいなと思っております。意味は大きくでっかくというふうに、伝えられておりますので、そこはですね、大きく言っていってもいいんじゃないかなというふうに思っております。まあこれはですね、物の本にですね、よく書いてあることで、まあ大志を抱けと、大きな目標を抱かない限り、その小さな目標にも達成することはできませんよというところがよく言われているので、100人っていうふうに言ってたら10人にも達成しないかもしれない。ただ1万人と言っていれば、言っていれば1000名達成するかもしれない。そして100万人と言っていれば、10万人を達成するかもしれない。まあこのようなことがね、十分考えられるので、大きな目標をね、考えていって、そのね、一つ一つステップをクリアしていくというのがですね、一つですね、まあ、なんていうんですかな、自己啓発の本とかにも書いてある内容ですので、まあこれをですね、実際ですね、私自身がですね、これを試してみようというね、流れもございます。うん。まあね、まあ実際ね、そこに至るまでに何をしなくちゃいけないかっていうのはね、本当ね、もろもろたくさんあるんですけど、まあ字幕をつけたりとかですね、編集をね、しっかりするっていうのもね、大事なことなんですが、あそこに至るまでにですね、道具がですね、私の今のノートパソコンでは、ちょっとですね、スペックが足りなさすぎてですね、編集してるとですね、パソコンがですね、固まってですね、その動画が動かなくなってですね、とんでもない事態をね、招いておりまして、だからパソコン自体を変えて、機材を変えない限りはそこまで至ることはできないなと。うん、じゃあそこに至るためのですね、環境をどう整えていくのかということになっておりますが、まあ道具等を揃えられたとしても指が動かない、じゃあどうすんだみたいな感じのところとかもね、あったりするので、まあ、編集外注してですね、外の人にやってもらうとかいうこともあったりするんですが、それだと自分の色が出てこないので、それはね、ちょっとね、自分の色をつけてから、それを指示していただいた時に、忙しくなった時にとかね、誰かに頼むとか、っていうのはね、いいと思うんですが、やっぱりですね、自分の動画のスタイルを、好きだと言ってくださる方に支持していただけるというのが一つのね、やり方だと思うので、まあ、外注等々はですね、あまり最初からやるということは考えずにやっていった方がいいのかなとかいうふうには思っております。ただ今現在ほぼ無編集でやっているような状況でございまして、やっぱりね、まあ、機材の問題と指の問題等もありまして、うん、そのようにさせていただいております。ということで、Hello everyone, my name is Terry, I am a game live, I posted a lot of videos so far, I have been playing live for about 3 years, but I'm sick, and could play for about half a year, I'm aiming for 1000 subscribers by the end of the year, I'd be grateful if you could support me for the recovery of the illness and for the continuation of the gameplay, please support me by subscribing to my channel. ということで、今回もですね、近畿の将ということで、織田二条の戦いね、最後の戦い、織田軍の猛攻を食い止めよう。絶体絶命の中、浅井長政の夢のも行方はということでね、やっていきたいなと思ってるんですが、まあ毎回毎回恒例のね、ちょっとですね、今やってることみたいなことをね、お話ししていきたいなと思っております。まあね、昨日かな、夜間がですね、非常にですね、私にとってですね、今、かなりですね、病気の影響もあって苦痛な状況になっておりまして、その症状をですね、少し和らげてくれるのが、何かに集中していると症状がちょっと和らいでくるので、ただね、読書とかだとね、自立というか自分で頑張ってね、やらない限りは先に進まないので、まあ、受動的なものでですね、それをですね、埋めてくれるものを、今探して、いるところで、まあ、やっぱりそれはね、ネットフリックスが一つですね、抜けてるかなというところで、昨日もね、まあ、ネットフリックスを見ておりました。で、ネットフリックスの、ね、動画でですね、グリーンハウスアカデミーというね、オリジナルのドラマがあって、ほぼネットフリックスね、今ね、オリジナルばっかりなんですよ。これはね、他の動画でもね、伝えているんですが、ですね、他のサブスクの、まあ、動画配信サービスはですね、海外のですね、メジャータイトルとかを引っ張ってきてですね、見れるようになってるんですけど、ネットフリックスはですね、あんまりね、メジャータイトルを、ね、更新しなくなっちゃってですね、以前はね、結構あったんですよ。
だからそれをね、Amazon とかですね、まあ、Unext も多分取ってると思うけど、まあ、Amazon かなとかですね、Hulu はね、多分あんまないですね。で、大きなところにですね、契約を取っていかれたのか、もしくはもう方針を完全に変えて、そこは全部 Netflix のオリジナルドラマにかける風に、資金繰りというか資金が溜まっていったとか、そういうところもあるのかもしれないですけど、まあ、ほぼね、結構オリジナルになってきております。でね、オリジナルドラマね、クオリティ高いんですよ。うん。だから、ね、初期の方はクオリティ低かったらしいんだけど、あのね、映像のクオリティがね、めちゃくちゃ高いんですよ、オリジナルドラマね。スーツというですね、有名なドラマが あるんですけど、結構英語をね、勉強した人にはおすすめのドラマのうちの一つでスーツっていうのが上がってくるんですけど、法廷ものでですね、弁護士に、ハーバード卒業という体にして、司法試験には受かってるのかな、の主人公がですね、超頭のいい主人公で、まあ、フォトリーディングかな、記憶、見たものをね、一瞬で記憶できるような力を持ってるみたいな感じの主人公なんだけど、まあ、その主人公がですね、まあ、とある法律事務所に入ってですね、まあ、法律を使ってですね、弁護士をやっていくというようなドラマなんですが、まあ、そこのですね、映像のクオリティとですね、ネットフリックスのオリジナルドラマの、ね、映像のクオリティを見たらですね、ネットフリックスのドラマの映像のクオリティの方がね、高いんですよね。かけられる予算がね、おそらくですね、全然違うんですよね。法廷物のやつとかはね、極力小物を省いてですね、スッキリ見せるというようなね、状況で、に見えるんですけど、ネットフリックスのドラマの場合ね、すごいんですよ、もう。撮影場所もね、高級住宅地みたいなところでやってるし、その中に置いてある小物の量とかも多いし、またなんか、なんていうのかな、そこで出てくる人たちのですね、俳優さんかな、俳優さんたちのさ、小綺麗な感じもね、すごい綺麗なんですよ。みんな歯並びいいし、なんていうかな、もう本当に、もうまあベースが高いというかですね、うん、まあ、そんな感じのですね、ドラマをいっぱい作ってらっしゃってですね、そのですね、一つ見ているのが、そのグリーンハウスアカデミーというのと、もう一個ですね、ベビーシッターかなんかをですね、中学生がね、やるっていうドラマをですね、ちらっと見てですね、まあ、それもね、すごいね、映像のクオリティが高くてですね、こういうのをね、ドラマにできるっていう発想がすごいなと思ってね、まあ、日本だとね、その中学生が何かをするっていうのはね、ないだろうな、ドラマになるっていうのはね、なんかその学校に反乱するみたいなね、そういうところはあるかもしれないけど、まさかビジネスをするなんていうね、そういうところはないよね。もうそれがネットフリックスでは当たり前にね、中学生がビジネスをするというですね、動画がね、オリジナルドラマで描かれちゃってるんですよね。で、それがですね、その大人顔負けの、なんていうのかな、しっかりしたその営業体制をね、すでに取ってるんですよね。なんとか部門は私担当、なんとか部門は私担当みたいな感じでね。すごいなと思ってね。そういうのを、まあ、そのネット放送だけど、放送できるっていうのはすごくて。まあ、多分ね、アメリカもね、やっぱスポンサーの意向っていうのがあるんだろうなっていうのがあって、アメリカがどういう風にやってるかわかんないんだけど、日本はね、著作権がですね、まあ、テレビ局になんかその著作権が何だったかな、放送局だったかな、ちょっとどっちか忘れたけど、著作権がですね、あんまりその自由にできない状況になってるらしくて、アメリカはですね、その著作権っていうのがそのテレビ局かなんかに、放送局かな、なんかにですね、委ねられていないので、割と自由にですね、まあ、クオリティの高い、ものをですね、作ることができると、ドラマでもね。うん。だから、予算がね、かけられる予算が全然違うらしいんですよ。その番組にかけられる予算がね。テレビ局が作るとなると、そのね、局の中で予算出さなきゃいけないけど、その制作会社が別であると、その制作会社がですね、別で作ったものを流すっていうね、だけなので、全然ですね、その制作会社がお金かけて作るっていうこともできますから、ね、例えばテレビ局でさ、まあ、1億円、のお金があったとして、でもドラマ10本作らなきゃいけないってなったらさ、1000万円ずつしかかけられなかったりとかね、5000万かけて残りをですね、
9本をですね、残りの5000万でかけて、割った値段しかかけられないみたいなね、そういうことになるかもしれないけど、それをですね、すべてですね、外から取ってくるとなったら、まあね、クオリティの高いものも低いものも、まあ、玉石混交かと思いますが、まあそういったものをですね、取ってくることができるということでですね、非常にね、クオリティの高いものが作れる、土壌があるというような話を聞いたことがあって、しかもね、もともとそのハリウッドとかでさ、あの映像の技術とかがさ、もうすでに確立しているようなさ、状態で、それをですね、ベースに、ドラマ作ってるじゃないですか、会社がね。ってなるとさ、やっぱり、もう映画に近いようなクオリティでですね、ものが作れると。いう段階ですので、ネットフリックスのオリジナルドラマとかもね、やっぱりベースになっているのはそういうね、会社とかもそうだと思いますし、だからその埋もれてた俳優さんとかがさ、バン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 さ、もう成り上がるというか、ね、登場しているような状況でですね、非常にですね、世界的にはですね、俳優さんのですね、なんていうのかな、活躍する場所が増えてね、素晴らしいんじゃないかなと思いますね。でメジャーなさ、テレビとかで有名なさ、タレントさんとか、やっぱりそのままテレビに多分出続けてると思うんですよ。っていうのは、Netflix のオリジナルのやつでね、ほとんどですね、見たことあるなっていうね、ウィル・スミスとかね、例えばですよ、ウィル・スミスとか、はい、ということでですね、そのハリウッドでですね、有名なですね、俳優とかがですね、Netflix のオリジナルドラマにですね、出てきたりとかいうのは、なかなかなくて、それはやっぱりその契約のね、都合とかがあったりするんでしょうけど、だからどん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 ですね、ネットフリックスで有名になっていくっていうですね、俳優さんが、まあ、出ていってるなっていう気はしますよね。だからそのテレビからネットフリックスに降りてくるとあまりないと思うけど、ネットフリックスからテレビに出ていくっていうパターンはね、結構あるんじゃないかなと思うんですよ。だから若手の俳優さんからしたらね、すごいね、いい時代になったんじゃないかなという気がしますね。アメリカなんかはさ、すごい俳優とかさんとかもね、メジャーになれるからさ、めっちゃいろいろ多分ね、俳優志望ですって人いっぱいいると思うんだけど、受け口が少なかったところにですね、大量にね、需要ができたっていうことで、非常にですね、活躍する場が増えていったんじゃないかなと思いますね。しかも SNS との相性がいいと思うから、インスタとかのね、まあ、感じで撮影の状況を伝えたりとか、プライベートを見せたりして、どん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 ね、人気が上がっていくってこともできるようになってるんで、非常にね、いい時代になったんじゃないかなというふうに思いますね。で、そのグリーンハウスアカデミーってやつもね、エンディングのところでですね、多分ですけどインスタの検索してよっていうね、意図を込めてると思うんですけど、写真と一緒にですね、俳優さんのですね、名前がね、ポッと出てくるんですよ。日本とかだとさ、エンディングとかってさ、エンドロールとかってさ、普通にただ名前がさ、バーってこう動くだけじゃないですか。じゃなくてね、写真と一緒にですね、名前がポッと出てきて、もうインスタグラムみたいな感じになってるんですよね。すごいね、それなんかね、それ見たら、あ、この俳優さんってこういう名前だったんだってね、意図せずして知るというかね、ことができてですね、非常にですね、戦略的だなというふうに思いましたね。そこからまたインスタとかですね、SNS に飛んでですね、その人のプライベートをさらに知っていこうという感じのことができるので、まあ、すごいなと思いますね、あれはね。で、私が感じたのはね、両方のドラマを見てて思ったのが、まあ、これがですね、アメリカの全てじゃないんですけど、当然ですね、まあ、国家としてですね、国をよく見せたいというですね、希望がやはりね、あると思うので、悪い部分はね、なるべく見せないと。いう風にね、してるとは思うんですけど、でもやっぱりね、クオリティが高いんですよ。家とかね、環境とかのね、クオリティがむちゃくちゃ高いんですね、アメリカのね。当然ね、まあ、高級住宅街みたいなところで撮影してるからそうなるんですけど、あー、すごいね、レベル高いなと思いますね。まあ、Google マップとかでね、アメリカのね、街とか見ると、やっぱ海岸線沿いですね。西部東部の海岸線沿いとかは割かとね、ドラマに近いような街があるんだけど、やっぱりその、内陸部とかになってくると、そこまでやっぱりその、綺麗な家とかが立ち並ぶっていうような状況じゃないかな。南部とかもね。っていうような状況に見えるんだけど、でも、そういうね、ロケ地に使われているような場所が実際存在するわけであって、で、そのね、街のね、本当にね、レベルがすごい高くてね、めちゃくちゃ綺麗なんですよ。環境とかもね、綺麗で、もう草花っていうかな、
が植えられてて、すっごい綺麗にね、刈り込んであったりしてですね、美しいですね、庭みたいなとかもねあったりねするんですよ。で、日本とかってね、街中見かけてもね、歩いてもね、花なんてまず見かけないですもんね。そのなんていうのかな、桜とかもね、なんていうの、申し訳程度に植えられたような桜があったりとかねっていうようなところもあったりするじゃないですか。花とかもね、誰が見るんだよこれっていうのいうような感じの申し訳程度に植えられたね、生垣にね花が咲いてるとかね、なんかね、もうレベルの差を感じますね、日本とのね。日本ってよくわからないけどね、すべてがねコンクリートで埋まってるんですよね、都市、街がね。あれがね全く理解できなくて、まあ、もちろん災害等を防ぐっていうのは、それがねコンクリートで埋まってる方がね災害等には強いと思うんですよ。でもやっぱり景観としてはですね、非常にですねよろしくないなというふうに思いますね。まあ、土壌菌とかの問題もあるんで、まあ、菌をね、出てこないようにですね、まあ、アスファルトで埋めてる方がですねいいのかもしれないですけど、やっぱ海外のですね美しい景色、自然にね中に存在しているような家を見ると、家や環境を見ると、まあ、日本のですね超人工的なですね街並みっていうのがね大変ですね残念に思ってしまいますね。やっぱりその妙な看板みたいなのとかはね最近減ってきてるみたいですけどね、昔はすごい消費者金融の看板とか、何かその辺の飲食店の看板とかがずらりとですね、看板立ってたみたいなんですけど、まあ、そういうのはね最近なくなってきてるみたいですね。でアメリカとかもですね、まあ、都市部とかに、まあまあマンハッタン、ニューヨークとかだったらそういうのちょっとあったりするかもしれないですけど、でも言うほどねそんなカラオケなんとかみたいなとかさ、そんなんとかさないもんね、映画とか見てもね。まあそういった景観とかね、そういったところに対してはですね非常にですねやはり外国は進んでるなと思いますね。日本の場合はねその街並みの変遷みたいなのとかも全然変わらないし、本当にね日本って遅れた国になってしまったんだなっていうのをね感じましたね。まあ、経済がですね発展してきたっていうね国他にもあると思うんですけど、まあそういった国もね経済的に発展してきてる国もどっかの都市がすごいっていうだけであって、まあね全体的に見たらやっぱりまだまだっていう感じのね、ところもあるんですけど、まあそういうところはね、伸びてきてはいるって言ってもやっぱインフラとかもねやっぱりねひどかったりっていうような状況もあるんだけど、日本のインフラとかはねすごい、ね、整ってるなと思いますね。でもやっぱ見た目とか景観とかに関しては本当にね、ひどいなとそこにねお金をかけることができないっていうのもあるし、多分そういう発想がないんだろうなっていうのもね感じたりして、やっぱそういうのをねやっぱりその海外のドラマとか見てると非常にね思いますね。家もね本当に家が広いし、その海外ドラマの場合って何よりすごいのってね、日本ってさ、これはさ本当に事件も起こってたから問題になってるんだけど、変なブロックコンクリートみたいなのあるじゃないですか。あれでさ自分の家と他人の家との境界をね、しっかりこう定めてるみたいなところあるじゃないですか。あれが落ちてきて人が亡くなったっていう事故、痛ましい事件も事故かなもあったりして、あれ自体も問題になってるんだけど、やっぱりそのなんていうかな、例えばだけど自分の家の木がね相手の家の木、部屋土地の木に侵入してるとかね、土地の上に自分の、ところの木が侵入してるとかね、そういったのとかもね、問題になったりするところもあったりとかして、その時にねどこまでが自分の家の範囲なのかとかね、まあ、そういったのとかもね、やっぱ問題になってくると思うんですけど、やっぱそういうね囲いみたいなのがねすごいんですよね日本の場合はね。でそういうのがね一つ景観をね悪くしているっていうのもありますし、まあ、家と家がね近すぎるんですよねとにかく。だからもうね、もう時代はもうね、
変わってきてるし、もう人口減ってても別にね、なんていうのかな、まあ、もちろん増えていく方がさ経済的には伸びるのかもしれないですけど、まあ、もっとなんていうのかな、住みやすい街とかっていう風なものを検討していくというようなことをしていけばいいと思うんですけどね。なんか密集してさごちゃごちゃしたところに住んでっていうのはね、なんかちょっとなんかね、まあ外国のねアメリカ、まあ特にアメリカのああいう映像を見てしまうとですね、まあ非常にですね、差を感じますかね。はい。ということでですね、まあ、またダラダラと喋らせていただいたんですが、あとですね、あと、まあ、リゼムウィナーズというですね、サッカーチームがありまして、これはですね、インフルエンサーの方々が、サッカーをですね、サッカーチームを作ってですね、活動していくというですね、まあ、そういうチームがありまして、まあ、それぞれ SNS でですね、いろんなフォロワーの方をたくさん持っているというような方がですね、集まって、サッカーをですね、してらっしゃるという、チームがあってですね、まあ、その中の、まあ、いろんな選手がいるんですけどね、経歴的にもそんなに上手くない選手というか、経歴的にそんなすごい経歴を持っていない選手もいるんですけど、まあ、その中でね、まあ、かなりトップの経歴を持っているのが、まあ、リゼムというですね、元サンフレッチェ広島のユースチームですね、で、まあ、いろいろですね活躍してた4人組の方々がいるんですが、まあ、その方とですね、まあ、そこまでですね、キャリア的にはですね、まあ、十分キャリア的にはですね、一般人からしたらですね、高いキャリアなんですが、ただそのリゼムの方々と比べると、キャリア的にはそこまで、まあ、高くないという方がですね、まあ、対談しているような動画とかもあったりしたんですけど、やっぱりですね、まあ、チームとしてですね、まあ、戦っていくという中でですね、なんていうかな、自分がですね、やっぱり怒られたりすることもあるわけですよ。やっぱりその、うまくいかなくてね。そういった時にですね、どういった気持ちになってるのみたいなことを聞かれたりしてるような動画があって、まあ、何クソっていう感じになる選手もいるけど、まあ、その人はですね、まあ、チームのために頑張るみたいなね、気持ちになるっていう感じのことをおっしゃってたんですけど、そのね、やっぱチームでね、そのやっていくってなるとね、そういうのってやっぱ組織論としてですね、やっぱチームプレーっていうのかな、チーム競技、団体競技っていうのは、いろいろ考えさせられるところはあるなっていうふうに思いますよね。声かけ一つでさ、その人の、なんていうのかな、行動が変わってくるっていうところがあるので、その試合の中でもおっしゃってたんですけど、その交代で入ってきた選手がね、まあ、不安げなプレーをすると、不安がみんなに伝染するというふうにおっしゃってまして、まあ、これって組織論的にもまあそうなのかなっていう気はしますよね。だからなんかその、まあ、誰か一人、まあ、パフォーマンスが悪くてですね、まあ、そのあたりの要素がですね、伝染していってですね、全体部署としても全体の、まあ、パフォーマンスが下がっていくというようなこともね、十分あり得るかなというところもあって、まあ、スポーツでそういう団体競技をするときは、非常にですね、そういう、会社とかやっていくときの一つの流れとしてはですね、参考になるかなというふうに思いましたね。まあ、例えば打ち上げをするとかっていうのもですね、スポーツでもそういうことをするので、まあ、会社とかでもですね、打ち上げをしていくというようなところとかもね、関係してきたりしますし、まあ、やっぱりその声かけというところではですね、やっぱ叱責して伸びる選手と叱責して潰れる選手いますし、まあ、その後でフォローするとかね、っていうのも会社にやっぱ似てるのかなっていうところもあって、やっぱそのね、組織、団体競技っていうのは、会社とかで、まあ、大きな組織を作っていったりするっていうところも、まあ、会社のね、運営方法もですね、団体の運営方法もね、結構似てるなと、資金を集めたりとかね、あと、まあ、そのみんなの意見を聞いたりとかね、新しい人を取ってきたりとかね、今の人に辞められたりしないようにとかね、いろいろやっぱりね、スポーツでもですね、会社と似てるところがあるなと話聞いてると思いまして、趣味としてですね、スポーツをやっていくっていうところも一つね、なんかその仕事とね、結びつけられるところがあるんじゃないかというふうにですね、話を聞いてて感じましたね。
なんか各々のモチベーションの差をどうね、埋めて、縮めていくかとかね。サッカーでですね、ただ楽しんでやってるだけの人とですね、勝負にこだわってですね、しっかり勝負して勝つというところにこだわってやってる人とね、その差はね、やっぱ会社の中でも熱量の差ってあると思うので、そういうところはですね、すごくですね、考えさせられましたね。なんかその動画を見てね、なんかそんな学び方するやつはあんまいないと思うんですけど、でもそういうことをね、感じました。はい、ということで26分ほどね、喋らせていただいたので、同じような戦い、これやってですね、今日は終了しましょう。はい、ということで準備いたしますね。私の動画はちょっとね、トークの時間を最近ね、前半戦に入れるようにしておりまして、というか喋らずにはいられないんですよね、なんかね。喋ることがいっぱいあってね。信長包囲網の瓦解は、長政の夢の崩壊でもあった。信玄の死により、武田は意気消沈。信長に抗する勢力は次々と勢いを失っていった。信長は姉川の敗戦からすぐさま体制を立て直し、浅井の盟友朝倉家を無慈悲に滅ぼした。そして大軍をもって長政の居城小谷城を包囲する。もはや浅井の命運は風前の灯火であった。近畿の将小谷城の戦い、これ一条谷の戦いの後だったんだね、小谷城ってね。さあ、メンバーが長政様は使えないんだね。いらっしゃいませ。まあそしたらまあ高虎と、まあお市さんで行ってもいいけどね。ああでも、市で行くか。じゃあ高虎と市で行くか。高虎は風撃、猛攻がついてるのはこれだっか。じゃあ猛攻ここにじゃあつけて、で、じゃあこっちに装備を切り替えて、こっちが破天とかなんで、この辺はもう分解していきましょうか。よいしょ。これが、風撃か。そう、だからネットフリックスはね、やっぱ面白いんですよね。先ほど申し上げた通り。オリジナルドラマは制約がない分だけね、クリエイターがですね、楽しくできるというところはあるでしょう。ただね、やっぱりなんていうのかな。性に関するですね、あれがやたらと多いなっていう風にね、思いましたね、ドラマがね。そんなに、なんていうのかな、視聴率稼ぎたいからっていうのは分からんでもないけど、そこまで求めてないよっていうね。なんかそういうのをね、頻繁にこう、言えてくるっていうのをね、海外のドラマ感じますね、そこはね。あ、猛攻がこれあるか。これはちょっと鍛えようか。よいしょ。ダメージ軽減、防御力上昇か。まあ、別にいらないから、まあ、これは持っとくか。じゃあこれを分解して、で、こいつを装備しようかな。で、一応ね、大谷正嗣さん、吉嗣さんね、吉嗣さんも、吉嗣さんは猛攻。不動はどんな効果だったっか。なるほど。まあ、吉嗣さんの武器もまあ分解していくか。やっぱり、お市さんと高虎かな。ああ、そうか。まあ、これ分解してもまあ意味ないから、まあ、持っとくか。まあ、でもいらない余分なものはまあ捨てようか。お金になるからね。そしたら、お市さんと高虎で行くけど、この二人で組み合わせが出るかどうかだよね。あ、出ないな。高虎と義継だけか。パートナー関係にならないもんね。でも、長政と対峙することになるのは市様だと思うけどね。でも、パートナーで行きたいな。己の道を行く。しょうがないな。でも、これで行くしかないね。行こう。
おじさん、ちょっと話聞きたかったからな。ボラン城内を兵が慌ただしく走り回っていた。高虎と義継もその喧騒の中にいたと。長政様は必ず生かしてみせる。お前は逃げないのか。もうこの流れでは勝てないぞ。信長という男は魔に愛されている。そんな男にただ一人で挑んだ長政様を俺は支えたくなった。珍しく熱いな。織田軍の総攻撃が始まった。さあ行こう。まあ、ここをね、まあ信長は、まあ自分を裏切った武将を許してはくれないよね。てか将来に禍根を残すからね、根絶やしにするっていう気持ちはわかるよね。また包囲網作られたらね、困るもんね。まあ武田が滅んだのがね、すべてのほころびのね、すべてのなんていうかね、一端だったよね。侵入を許したか。よいしょ。ここで武田がね、あの信玄がね、亡くならずにいたらね、信長の命運もね、変わってたでしょ、運命もね。かつその武田になんていうのかな、もっとその信玄並みの武将がね、もう一人いたらね、だから信玄の弟とかがね、信繁さんが生きてたりしたらね、全然違ったろうね。よいしょ、丹羽さん。いろんなだから歴史の衣服ってね、いっぱいあるよね。さて義継どこに向かってる。よいしょ。よいしょ。さてうちの武将も体力が出てるね、3人ほどね。よいしょ。さてあと1人かな。義継戦ってるか。よし、義継ちょっと動きが遅いからな。よいしょ。よいしょ。そのね、グリーンハウスアカデミーっていうね、そのドラマもね、面白くてですね、だバスケットをですね、やるシーンがあるんだけど、まあ、あれは動きがね、明らかにね、素人だなっていう感じがしますね。なんかリーダーを育てる学校でね、なんかその、選手権3連覇に貢献したなんとかさんみたいな感じで写真貼ってんだけど、あの動きで選手権3連覇の貢献は無理だろうなと。よいしょ。そこんとこのクオリティはね、あんまり高くないっていうね。まああんなの NBA とかさ、で目の超えたさ、あのアメリカの視聴者は絶対にあの失笑してるだろうなっていうところはあるよね。まあそこは別にね、ドラマのそのあれとは関係ないんで、まあ、ちゃんと俳優さんがね、そこは演じてるから、替え玉とか使ってスタント使ってやってるわけじゃないんでね。なんかのドラマのね、バスケットのね、あれはめちゃくちゃうまかったんだよね。17歳、セブンティーンアゲインだったかなっていう映画があって、17歳にですね、もう一回ですね、戻ってですね、学生生活をもう一回送るというですね、映画があるんですよ。で、自分の息子と娘と一緒にね、学生生活を送るんですけど、その時のですね、バスケットやってた人めちゃくちゃうまくてね。よいしょ。あ、ちょっと待ってね。高虎に勝家のとこに行ってもらうか。じゃあよいしょ。義継、あー、それが邪魔だ。ここで果てるわけにはいかん。なんだと、失敗だと。あれ火放たれちゃったじゃない。やばいやばいやばい、間に合わずか。雰囲気が重くて暗いのよ。火をつけて明るくしてあげるふざけんなよいしょ。いや強いね、年家。混乱に乗じて長政を撃ちます。
ガンバルの接近を阻止してよ。みんな気をつけ。火のそばで戦え。体力を消耗しよう。何？よいしょ。トシエ強え。濃姫が接近中。ガンバルをとりあえず倒そう。おじいさん、いっぱい出てきすぎだって。このオダニを枕に討ち死にする覚悟じゃ。濃姫ちょっと待って、濃姫をちょっと、濃姫を倒して。うわあ、そう、こんな形で会うことになる。火の勢いは増すばかり。そなたたちだけで場外に逃げてくれ。いや、義継さんのさ、あれが弱いわ、武器が。私は最後まで義継やりきれんから。長政様を残してはいけません。さあ、よし、分かった。一緒にこの窮地を乗り越えよう。場外に向かう道はこっちだ。皆共に行くぜ。勝利条件、もう脱出して。よいしょ。そう、これ無双使っていかないと無理だな。逃がすことはできないんだ。ハンデ。よいしょ。初家。ハンデとさっさとあります。おげきかせよ。もう次から次と来るな、武将は。まだ死ぬな。よいしょ。これは結構大変だな。ハンベに行ってもらうか。じゃあ、よし、すぐ森山の撃か、もう一回撃か。ほい、よし、この詰め所をちょっと壊しつつ。これレベルさ高いやつにしてたら結構きついよね、これクリアするのね。火も回ってるし。敵には回ってくれるのよ、高虎。それでね、クリトリ物語読んでて、稲葉山城というのがね、岐阜にはあるんですよ。まあ、多分現在の岐阜城の場所だと思うんだけど、稲葉山城って金華山って呼ばれてるんだけどね、この稲葉山城っていうのはね。それね、映像で見たんだけど、これ前も話したと思うんだけど、すごいんですよ、山の高さが。あのね、小説ではですね、味噌とかシワだったかな、岐阜のシワかリノのシワか忘れましたけど、要するにですね、シワなんですよ。だからその地面がですね、押されて左右から盛り上がってできた山ってことなんでしょうね、おそらくね。だからね、急にそこだけね、ふわっと盛り上がってるんですよ。まあ、科学的正しいかどうか知りませんよ。シワみたいな、ね、表現ものになってるって感じで表現してるだけで、本当に盛り上がってるんですよ、そこだけ急にね、ふわっと。よいしょ。ほっ。で、本当にね、天然の妖怪だな、あそこは、って感じで、あれをね、それだけ必死で、攻略するのは難しいですよ、確かに。しくないか。いや、いいと思う。その調子で頼む。敵将、打ち取った。よいしょ。まあ、信長が安土桃山城を作るまでは石垣の上にですね、天守閣を持ってっていうような感じで城ってあんまりなかったらしいんで、だからまあ稲葉山城も多分ね、まあ、土壌というか、まだ間に合いますよ。信長様には私から除名嘆願を。見ついで背いてくれ。後戻りはできる。遠慮は無用だ。さあ、明智光秀を撃破せよ。よいしょ。織田信忠の接近、信忠を撃破せよと。浅井三将が一人
解放綱近の死に様を見よや。解放綱近流れに乗ったまでの。よいしょ、さあみっちゃん倒せるかな。よっしゃ、敵が強いわ。ちょっとこれだけライフで回復させていこう。よいしょ、オッケー、解放さん助けたんじゃないか。それがしはまだここで果てるわけにはいかん。タカトラ行け。よいしょ、脱出してる。行けと。よし、次も来たね。片付けない。うん、いやこれ地獄だな。こん中生き残れる人がいたら相当なあれだぞ、軍神だぞ。火は回りつつ、これだけの兵に囲まれてたら生き残れる自信ないわ、まったく。先にこの地下道に入る。道を開いた。地下道？後から必ず合流する。脱出してんの確保か。うわ、めっちゃいっぱいいる。決してこのミッション超むずいじゃん。どう考えても負け戦だよねこれ。えげつね。さあ行きましょう。こっちから回っていって、下方向に行きつつ回り込んで、よいしょ、敵には回ってくれるの。吉継さんの方が早く着そうだけど、吉継さん足遅いな。でも、まあ、高虎もそんな速くないから足が。よいしょ、スーツもね、昨日見たスーツっていうドラマも面白かったかな。製薬会社の社長が訴えられてて、それがですね、事務所のハービーというですね、主人公の上司の上司の元旦那なんだよね。我が部に挑め。よいしょ、カニサイドと、で吉継さん、吉継さんはカニサイドと戦っている場合じゃないんだよ。ガモンさんのところに行ってくれ。皆が認めろ、俺こそ。よいしょ、天下無双だ。青石さん、敵将討ち取った。でその奥さん、奥さんじゃないや、その元旦那さんは製薬会社に勤めてて、その薬がですね、いろんな人の病気をですね、治す可能性があるんだけど、600人に1人ぐらい副作用が生じてしまうと、それでちょっと訴えられているという話なんですけど、それをですね、どうやって解決するかっていう話で、まあ、いろんなことがね、分かっているんですよね。本人はその副作用なんて生じるなんて全く知らなかったみたいなことを言ってたんだけど、それはね、本当に本人は知らなかったみたいで、そこを知らせないようにしてたですね、とある人物がいたと、ね、そんな話とかがね、出てきたりしてですね、非常にね、見応えがあるね、ドラマの展開でしたね。救援に応戦したい。よいしょ、敵将討ち取った。よいしょ、そういうね、アメリカは訴訟大国でございますから、何でも何でもね、訴訟訴訟でね、弁護士さんのその仕事がすごい大変だろうなと思いますけどね。全部倒したんだよ、ここで。あと吉継だけか。脱出点到達せよ。よいしょ、やるな吉継。うん、俺も負けておるん。そろそろ行けるか。あ、まだ来るか。一徹さんか。ここはちょっと高田で任せるか。ちょっと鬱陶しい敵が多すぎるわ。おいしょ、いかに脱するか。よし、わらわらと敵が引いてきたぞ。さあ、タカトラ先に進もう。1400人撃破。敵には回ってくれるの。むちゃくちゃ多いよ、出てくる敵の数が。シャレになってない。
これに囲まれたらちょっと無理だな。2を2とかの状況でこれに囲まれたらもう即死だよ。凶悪だからね、2を2の敵とかなってくると。また戦ってるぞ。また武将出てきた。めっちゃここ稼げるね、多分ね。その難易度上げてたらね、経験値になるといい。敵将撃ち取った。完全にこれ殺しに来てんだ長政はね。脱出地点に到達すればこれ終わりか。じゃあもうここ曲がっていって、もうすぐ何、あこいつか、よいしょ。よし、弱いね、やっぱり。よし、ただ高虎に任せようか。高虎どこに向かってる。脱出地点に到達せよ。高虎に任せるぞ。俺も負けておれん。早いな、高虎動きが。この自分が操作しないモードになると動きが速くなるけど。よし、高虎、秀吉か。秀吉さんよ、ほんと自由なミッションを任される男だな、この人。悲しいよね、勝って敷いてる仲間を撃たなくちゃいけないってね。よっしゃー。で長政様、よいしょ。とりあえず周りの敵は排除しておきますので、脱出地点に行きましょう。長政様、一人誰かこの先戦っている人がいるね。助けに行くか。長政移動しないのか。ここ誰か戦ってるぞ。あ、お市さんか。どこに行けばいいの。敵には回ってくれる脱出地点。え、どこ、ここっぽいな。ぽくない、まだ行ってないっぽいな。よいしょ。お、よしすぐ到達した。よーし、長政殿お待ちくだされ。下ってくだされ。今ならまだ。もう決めたのだ。頼んます、お市様のためにも。え、おだおだ、ぬるい信長様、背ききれぬ長政。さあ、財産を討ち死にしちゃったよ。長政様、残念、無念。長政様、あなたは教えてくれた流れに逆らう生き様というもの。いや、残念無念でしたね。いや、かなりこのミッションきつかったね。12か。そんなレベル上がんなかったな。輸出がかなり武器今回ゲットしたね。いやー、きつかったな。まあ、カットだね、カット。このまま果てるか。墓なら作ってやるぞ。流れに逆らうのも悪くない。殿にそう教えてもらった。
俺も果てない。生き延びることこそ忠義。俺はそう教えてもらった。お医師様を頼む。俺は織田にはくだらない。それぞれ追いかけるとしよう。夢の続きを。まあ高虎と義経がここで別れたんだね多分。はい、ということで近畿の書をクリアさせていただきました。次回はそしたら近畿が終わったので、徳川だと結構遅く先まで行っちゃうかもしれないので、まあ関東か中国かどっちかにしようかな次回はね。うん、ということで、ご視聴誠にありがとうございます。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー、バイバイ。